クシーでやってみて。セクシーセクシー危ない企業魔性法ないの子猫いいよ息遣い息遣いすぎるな。セクシー担当かと思ったら0ポイントでさね、自信満々だったよね。めちゃくちゃ、いやセクシーしかないわと思って、いや危ないあかんって言われてる。あかんまずいまずいネブがバカ笑いでごまかしておきましたからね。